すっきりとしたフレッシュな乳の風味が特徴のマスカルポーネチーズを使用した滑らかな口どけのクリームと、濃厚なコクとクリーミーな味わいのクリームチーズを使用したチーズムースを組み合わせた2種類のチーズの味わいが楽しめるモンブランです。レモンピール、果肉入りいちごソースが食感のアクセントと程よい酸味を演出しています。ガトーキングダム札幌のパティシエ監修、ホテル内の工房で作ったデザートです。